どうすりゃあのガッツから一本取れるんだ。そいつは難しいな、今のお前の腕じゃ。おまけに相手はほとんど怪獣。いっそ石でも投げてみたら。剣じゃねえと意味ねえの。石の腕前なら実際大したもんだけどな。まともにやり合っちゃ体格で大人にかなうわけねえからな。端っこさと、こいつで俺は生き延びてきたのよ。さて、追っ始めるか。ざっくり丸のサビにしてくれるわ。すみません、私には切り伏せるしかできませんので。足手まといにならないよう頑張ります。こんなとこで死ねるかよ。援護いける。ここで蹴りをつけておかねばならないと。俺の全部でやり遂げるのみ。おしめえだ。先に進むとするか。
教えてくれよ、じいさん。海に出るならどっちに行きゃいい？ああ、それならこの旧街道で峠を越えるといい。あんたらブリタニス港に向かうつもりけ？だったら気をつけた方がええぞ。ブリタニスがどうかしたのか？あそこは今諸国連合軍の鎮守府になっとる。法王朝強権の国々から続々と軍隊が集まっとるって話じゃ。いよいよクシャーン相手の大戦が追っ始まるらしい。国王が崩御した上、一粒種の王女まで行く方知らずじゃ。連合国軍がクシャーンを追っ払っても今度はそいつらに国土をいいように切り取られちまう。下手すりゃ国そのものが消えちまうかもな。消える？ミッドランドが？お前さんミッドランド人かい？そりゃ気の毒にの。いや、少し餌を借りてただけだ。昔のことさ。いや、そうそう、忘れとった。その道を行くのなら気をつけなされ。特に峠のあたりはの。なんだよじいさん、山賊でも出るってのか？だったらまだええがの。出るには出るが人間じゃねえ。トロールだよ。Thank you.